おはようございます。大田市議会議員の柴田隆でございます。今日は2月の29日です。ルード市なんですね。まだこの気候もですね、みぞれになりそうな冷たい北陸の空です。昨日はこの都市の潮流の方にありますですね、国道8号線の完全4車線化が強要されました。私たち神戸市民ばかりではなくて、この富山県東部の市民の方々にとって本当に待ちに待った完全4車線化です。平成元年から市内かということになりますね。私もこの国道8号線の完全4車線化に関しては4年前に、経済産業委員長としてですね、この審議会の方に出向いたところ、まだ10年かかる、それがまあ大きく前倒してですね、行われたところでありまして、そのためにはですね、この国道の管理是非等々を全てつぎ込んで、事業を完成したということだそうです。このインフラを使ってですね、皆さんの通勤楽になっていることと、物流に関してもですね、ものづくりは非常に効率が良くなりますし、あと、観光客の方々もですね、来やすくなる、そういうメリットがあります。このメリットをですね、うまく使っていくときに、私は新幹線の意味がないと思って、いつまでも私が恨んでばかりいてもしょうがない。新しいこういうインフラ、交通量もすごく増えるんですよね。強して方策を見つけていくということが大切だと思います。この朝の急行動なんですが、交通量もですね、その分少なくなって、利用しやすくなっているのかな。こうやって街頭演説をしているとですね、肌身で、分かってまいります。もう大きなこのインフラの整備、非常に嬉しい私たちにとってのニュースでした。どうも頑張って生活を。